はい、皆さんこんにちは、榊敦史でございます。本日は10月23日ですね。昨日即位の礼、即位の儀ですか、なんかありましたね。滞りなく終わったみたいで何よりでございます。一日本国民としてはね、誠に喜ばしいことではないかと思いますね。あれですね、途中でですね、雨降ってたんがわーっと止んでですね、東京に虹が出たか出えへんとかって、これは天皇陛下のパワーちゃうんかとかっていう話があって盛り上がってましたけど、まあ誠にね喜ばしいことで。せやけど今日暑いですね、これ。今ね扇風機かけてるんですよ。扇風機、もう10月の終わりですよ、ほんまに。まだ出てあったんですけどね。このね、動画を撮るときというのは窓閉め切るんですよね。外の音がね、まあ入ってくるんですけど、少しでも軽減するために窓を閉めるんですけど、暑いやんと思って。でも今日はね、さっき今2時20分頃ですけども、お昼にですね、某雑誌、日本で一番お金を持っている雑誌の方とですね、近くのホテルのレストランの中華に行って、飯食いながらいろいろとお互い取材をしされ、ですね、情報交換をしておったわけですけども、まあ、そこでまたビールを飲みましてですね、ほわーっとして帰ってきたら、暑いやんこれ、汗出るやんって、眠たいやんと思いながら、でもこれは今日1本目の動画を撮ろうと思って今ここに座っておるわけですけども、今日ね、朝ね、新聞を、産経新聞を読んでたんですね。読んでて、うわ、おもろと思った記事があって、今、ネットにも出てますけども、記事のタイトルが、中国で習氏、習近平君ですね、習氏、括弧、忠誠心、括弧閉じ、試験開始、メディア対象、アプリにデータ摂取機能も、って言われて、笑うたなと思って。何が書いてあるかというとね、要はね、中国のメディアの記者さんに対してその試験を実施すると、試験をやれと。で、その試験に受からんと記者証を更新せえへんでということを、この今月とか施行が始まったって書いてあるから、まあ、今からやってるんでしょうね、これね。で、その試験って何かというと、習近平君の政治思想に関するもんであって、要は習近平君が今まで言うたこと、書いたことに関して、お前らちゃんと分かってるやろなっていう、それに合格せんと記者証を更新せえへんでっていう分かりやすすぎるやんこれと思って。要は逆らうなよということですよね。中国共産党の習近平君の言うてることやってることをお前らちゃんと理解して、それに逆らうような記事を書くなよとか、それを逆らうような活動をすんなよと言うてるわけですね。まあね、まあ、あの国はね、そういう国ですから、まあ、それはしゃあないですけども、やることは子供じみてんなと。で、それをね、スマホでやれっていうことらしいですよ。で、スマホのアプリがね、学習強国っていうんですよ。学習って科学と学習の学習ね、学ぶ習う、強国って強い国ね。つまり、まあ、漢文読みすると、州に学び、国を強めようみたいですか。そんな感じですかね。例点が入ると。要は、習君を勉強しなさいと、みんな。で、分かってんと、記者やったらあかんって。そんでな、アプリ入れたらね、そのアプリにね、いろんな機能がついててね、そのアプリのね、データが筒抜けになるんですって。まあ、誰とどんなメールやり取りしたかとかね。どこにいるとかね、位置情報ありますからね。そういうの全部筒抜けになるんですよ、当局に。これでね、このネットの記事には書いてないですけどね、紙の記事には書いてありましたよ。遠隔操作で、ボイスレコーダー作動させられるんですよ。つまり、取材中にピッと当局がスイッチ入れたら、そいつが何喋ってるのか、相手が何喋ってるのか、全部その、ボイスレコーダーに記録されて、当然それは当局に流れるわけですよね。要は歩く盗聴器を持って、盗聴器持って歩けと。お前が何してんの、そのスマホを動かしてる限り全部わかんねえぞ、みたいな。いやぁ、ようやりますね、ほんまにね。こんなことを。よっぽどね、なんていうかこう、今のね、中国の共産党っていうのは、人民が怖いんでしょうね。香港でああいうことになってるでしょ。
でどう言いましょうかね、普通に考えたらあんなん中国から武装警察入れてガンガーンと封鎖してしまって抑え込んで、逆らうやつはみんな逮捕あるいは銃殺とかしてしまったらええんでしょうけど、それをできない。なぜできないかというと、それをやってしまったら世界中の非難を浴びて、あるいは経済制裁を受けるかもしれんと。昔々30年ぐらい前に、天安門事件というのがございましたね。天安門で頑張ったある人らを戦車で引き殺したりとかしたという事件がございました。でそれの時にものすごい制裁を受けて中国大概困らはったわけですよ。ほんであれの二の舞って、あれがきっとトラウマになってるんでしょうかね。あれの二の舞になりたくないと、だから武装警察入れないんですけど、まあ、あの時とね今とね中国の経済力ってもう全然違うんですよ。何十倍にもなってて、100倍ぐらいになってんちゃいますか。世界第二の経済大国ですから、今ね中国に対して経済制裁をそのねするかって、まあしてもええんでしょうけども、アメリカは今そういうみたいなことやってますけど、それってお互いにものすごい痛みを伴うわけですよ。世界経済の大きな部分は中国に物を買ってもらうことによって成り立ってるわけですね。でドイツもイギリスも中国とは非常に経済関係が深い、わけで、まあご無理ごもっともで今までやってきたわけですよ。多少ね、あの中国がウイグル人を収容所に入れようが、チベットでねいろんな変なことしようがですね、まあそんな知らんわっていう感じでやってきたのを、まあ、香港で分かりやすく武装警察入れたりするとこれは制裁せざるを得ないというようになって、まあ、もちろん日本もそうなんですけど、そうやっても制裁なんかにしてしまうと自分のところの経済がねおかしくなってしまいますよね。だからほんまはね中国に対する経済制裁なんかほぼできないんですけども、中国自身はそれをなんか怖がってはるわけですね。まあ、だからといって香港で武装警察入れろとは僕は言いませんよ。そう言うてるわけじゃなくて、昔のようにビビる必要はないのになんでビビってんのっていうよっぽどビビってんじゃねえ君たちはというのが今回のこのね、記事を見てて思いますよね。で、圧倒的な力であの国を支配してるわけでしょう、共産党って。ほんで別にそんな端々の記者がね多少変なこと言うてたかってねええやんと思っても別にいいと思うんですよ。で昔の中国ってねそんなにねぐちゃぐちゃなね言論統制までしなかったんですよね。あの天安門のちょっと前ぐらいまでは割とね、お中国も変わってきたんちゃうのという感じがしてました。昔ね、僕の世代は知ってますけど、それがねだんだんおかしくなってきて、ここ最近ねさらにおかしい、こういうことまでやりだしたわけですね。で習君なんていうか外交政策では分かりやすく失敗をしてますよね。あのアメリカとの交渉もですね、あのちょろちょろと譲歩するんやったら最初からドカンと譲歩するか、まあ、あるいは強硬姿勢を貫くか、やっとけばええのにですね、なんかこう行ったり来たり行ったり来たり出したり引っ込めたり、合意直前まで行ったらひっくり返したりとか、非常にその下手くそですね。まあ、あの韓国のムン・ジェインがもっと下手くそですけども、まあ、だから目立ってないんですけど、中国の習近平君の外交もねかなりそれまでの中国らしくなく下手くそですね。で今回のこの政策もこんな日本で報道されてるわけですから、分かりやすく中国という国は何やねんと世界中の人に思わせるわけであって、トランプ君ってねまだね中国に甘いと思いますよ。あの人が例えば大統領辞めてその後で民主党の人が大統領になったら、もっとねウイグルとかチベットのことを言っていくと思いますし、かなりそのこういうこともね、こういうこととかあとは香港のこともねうるそううるそう言われると思うんですよ、アメリカの民主党からは。だからねもうちょっとね上手に、別にこんなんわざわざ海外のメディアに報道されないようにやったらええのにと思うんですよ。そうやれって言ってるわけだし、それやること自体は僕は大反対というか、アホなことやと思ってますけど、まあまあその習君のこう政治の進め方は下手くそですね。でこれどうなるのかと思いますけども、まあまあまあやられるんでしょうけど、
そんなん記者さんね、あのその当局に登録してあるスマホと自分がほんまに使うスマホを使い分けたらええだけのことでしょ。まあ2台持つのはね、ちょっとその面倒くさいこともあるでしょうけど、まあ、日本でも2台持ってる人いっぱいいませんやん、会社用と自分用と。もうそれだけで防げるっていうか、当局の思惑通りにならん話ですわね。せやのにそれをやるっていうのも、まあなんともその間の抜けた話やなと思いました。はい、皆さんどうもありがとうございます。